3分でわかる。鈴木愛なー。どうも唐揚げ大佐です。この動画では、バシッと3分で、鈴木愛なさんを紹介していくぞ。鈴木愛な、1995年7月23日生まれ、血液型 A 型、身長147センチ、所属事務所、アイアムエージェンシー。座右の銘、やらないで後悔するより、やって後悔した方が良い。ラブライブシリーズのユニット、アクアのメンバーで、声優界屈指の歌唱力を持つ。そんな彼女の生い立ちを見ていこう。1995年7月23日、北海道千歳市に生まれる。実家は地元で有名な洋食店、太陽の恵み。オムライスが有名で、絶品らしい、整理券が配られるほどの人気店。二人姉妹の姉で、妹は同じ事務所で、アイドルマスター村上智恵などを演じる、花井春菜さん。小学校に上がる前は、非常に音痴であり、心配した親御さんの勧めで、民謡を習い始める。小学校に入ると、めきめき上達し、賞をもらうようになり、6年生時には、北海浜節全国大会で優勝を飾る。その後も、各地の大会を荒らし回った本物の実力者である。アニメや少女漫画が大好きで、鈴宮春日、黒子のバスケに夢中だった。高校3年時には、第7回、全日本アニソングランプリに出場し、札幌予選大会で優勝。全国大会ではファイナリストになるものの、結果3位となり、とても悔しい思いをしたようだ。中学時から、アニメの仕事がしたいと、ぼんやり考えていたが、このことがきっかけで本気で目指すようになり、卒業後には上京。2014年、声優、堀川亮さんが学長を務める、インターナショナルメディア学院に入所した。所属半年で、アニメ、赤目がキルのネズ役で声優デビュー。2015年には、城下町のダンデライオン、桜田しおり役で、初レギュラーキャラを担当した。そして、運命の時が訪れる。ラブライブサンシャイン、小原マリアとで出演決定。以後、アクアとしての活動がメインになる。ラブライブの大ファンであり、かねてより続編があったら出演したいと考えていた。オーディションでは、津軽アイア節を披露、これが決め手になった、らしい。アクアでの彼女は、一番女の子であり、一番おじさん。ゲラゲラ笑い出すと止まらない。ダンスは苦手だが、その圧倒的歌唱力で歌い上げるソロパートは圧巻。おすすめは、マリのソロ曲、ニューワインディングロード。2016年、アニメラブライブサンシャインが放送開始。2017年には、アクアとしてのファーストライブを、横浜アリーナで行う。2018年3月、アクアのファンミーティング、ライブパートの際、足をひねって怪我をしてしまう。以後、君の心は輝いているかい?の、本人の馬跳びが簡略化される。また、この年、ジャシンちゃんドロップキックの主役、ジャシンちゃんを演じる。この作品は、現在3期まで発表されている。5月には、ファースト写真集、アイラブ、が発売。11月には、アクアとして東京ドーム公演を成功させる。その際、稲見アンジュにほっぺ中をするという快挙と達成。そして2019年7月、ランティスよりソロ歌手デビューが発表。ランティスの顔、お伝えされる。高校の頃から、母親に冗談で、私、将来、ランティスからデビューするからと話していたが、実現させた。2020年1月、アルバム、リングアリングでデビュー。リード曲、光色の歌は、自身がメインヒロイン、星里香菜を演じる、果てないイリュージョンのエンディングテーマである。また、公式ファンクラブ、アイキャットウォークが開設される。2月に放送された、好きな声優アーティストランキングでは、あの水木奈々について、2位を獲得。また、ラジオ、鈴木愛菜のリングアラジオも開始。波に乗っていたが、コロナで、6月に予定していたファーストライブが中止になる。しかし、9月11月と立て続けにシングルをリリース。さらに2021年2月4月には、中止だったライブがツアーになって復活、愛菜鈴木。ファーストライブツアー、リングアリングが開催。千秋楽は、凱旋公演、千歳市民文化センターで行い、地元に、成長した、民謡チャンピオンの姿を見せつけた。今後も、将来のアニソン界を背負って担う、鈴木愛菜に、ぜひ注目していただきたい。といったところで、アクアの愛すべきおじさんキャラクター、鈴木愛菜をご紹介しました。ご視聴ありがとうございました。